秋にやってる宮崎フェニックスリーグというあの実戦形式のキャンプにも帯同して、はいはい、ドラゴンズの試合ですとかドラゴンズじゃない試合も担当したりするんですけれども、うん、あの選手の練習の時間から入って選手の、まあ、試合が終わって練習が終わるまでもちょっと待ってたりするんですけれども、はい、その時にあの2軍の小笠原道博監督からあの選手の練習が始まるから曲をかけてくださいというふうに頼まれまして、監督に言われたし急いでかけなきゃと思って私は自分の iPod でシャッフルで流したら、なんと私の部屋はあのその日の球場は外の音が全く聞こえないアナウンス室だったんですね、うん、なので何の曲が流れてるか全く分からなかったんです。そしたらもう選手もコーチも監督も気まずそうな顔をしていて、なんででしょうね、何の曲が流れたんだろうと思ったら、はい、ガッツだぜがかかってしまいまして、ウルフルズ、はい、小笠原監督といえば皆さんにガッツさんと言われている中、その、はい、監督に頼まれてかけた曲がガッツだぜということで、小笠原監督がそれを狙ってたんですよね。いや私のね iPod が勝手に選曲して流しちゃったんですけど、あの選手ももう笑えないし、うん、監督も自分から言えないですし皆さん微妙な顔されてて、で私何も知らなくて全く聞こえなかったので、あの窓を開けて曲大きいですか、音を上げた方がいいですかとか言って全くね、変なこと言ってしまって、いや皆さん想像してくださいよ小笠原監督率いるチームのね練習の BGM がガッツだぜですよ、なかなか貴重な体験でしたね。やらかしてしまいましたね。あそういった光景を目の当たりにするためにはぜひ皆さん宮崎に言ってほしいですね。そうですね、宮崎はあの